こんにちは、田中優子です。今日は前提の話はいつもさせていただいてるんですけども、その前提の中でも女性らしい、女性特有の心の前提についてお話をさせていただきたいと思います。なぜ心の前提が大事かというと、心の前提が結局無意識に私たちの現実を作り出しちゃってるからなんですよね。で、そこの無意識に作り出しちゃってるものがすごく私たちを苦しめてるんですよ。だから今日の前提の話を聞いたら、それを直していったら、自分が苦しんでいる、作り出したいと思ってない、だってなぜならその前提を持っていると苦しいから。だけどそうは思ってなくて、なんとなくこれって美しいものだよね、あったらいいもんだよねと思って握りしめているものがものすごく自分の人生のドラマを作っていたり、苦しみを生み出してたりしていることを気づいてやめていただければと思います。では行きましょう。特にその女性らしい憧れで心の前提になっちゃってるなって思うのが、特別な存在になりたいってやつなんですよね。なんかそう言われて、みたいなそんなの当たり前じゃんって思うかもしれないですけど、いや私もなんて言うんだろう、もう普通な自分があんま好きじゃなかったんですよね。なんか特別な存在になりたいし、まあ目立ちたいし、なんか、まあ、誰かからあなたってすごいわよねって言われたい人だったんですよね、めっちゃくちゃ。でそれは別に今でもあるんですけど、ただそれを無意識になんて言うんでしょう、それだけを追い求めるって言えばいいのかなっていう風にしていくと、結構なかなか自分を変えたいと思っても、それがすごい握りしめちゃってるがゆえに変えられないってことが結構多いんですよ。なんでこんなに苦しいのに私はずっとこれやってるんだろうってことがあるんだとしたら、それはそれを握りしめてる、メリットがあるんですよね。握りしめといた方がいいことがあるんですよ。なのでその握りしめといた方がいいことっていうことに気づいて、いやこれもうしんどいわっていうのを手放してもらって、本当になりたい自分になってもらえたらいいなと思います。で、じゃあなんで、特別な存在になりたいってなんか強く思って、それだけを握りしめちゃいけないのかっていうのを具体的な例を通してちょっとお話しさせていただきたいなと思います。すいません、これちょっと後ろにも置くと見えにくくなるかなと思って今手持ってるんですけど、フラフラしちゃったらごめんなさいって感じです。具体例を言っておくと、まず病気がありましたね。その方はちょっと生まれ持った疾患がある方だったんですけど、その生まれ持った疾患って、起きるかもしれないし、現実にそういうふうに病気になってしまうかもしれないし、病気にならないかもしれないっていう疾患だったんですよね。でもまあそういうふうになる可能性があるっていうことですよね。でそれってなんかね、すごくなんかなんて言うんだろうな、現実的でなんか非人間的って思われるかもしれないんですけど、誰にでもそういう可能性ってあるんですよね。例えば分かりやすい例でいくと、事故って誰にでもあるんですよね。で殺人っていうのも誰にでもあるんですよね。私だからないとか、明日は大丈夫とか全くないんですよ。ただまあ、あなたはそういう疾患がありますよ、生まれつきで、明日になるかもしれないし、年後になるかもしれないし、3年後になるかもしれないって言われたら、まあそれは怖いですよ。だけどなんでそこにこだわってんのかなっていうところを見ていくと、その私ってこういう病気があるんだよねって言えると、いや大丈夫って言われて同情されたりとか、それってどういうことなのって興味を持ってもらえたりとか、なんかちょっと人よりも特別な存在になれちゃうんですよ。すごく残念だけど、そんなことは持ってる本人からしたらしんどいし苦しいし怖いし嫌だって思うかもしれないけど、それにもしもこうなんて言うんだろうな、なんかそういう症状がよく起きるとか、そういうことをよく喋ってる時があるんだとしたら、それによって、人とは違う特別感を感じたいと思ってるとことが無意識なんですよ。無意識にあるので、ちょっとそういうのを疑ってほしいなと思います。はい。で、次はね、結婚恋愛とかもそうなんですよ。なんか結婚とか分かりやすくて、誰かの特別になるじゃないですか、妻っていうね結婚上日本は一人の旦那さんに一人の女性一夫一妻制だよね、あれ合ってる、でなので、まあその誰かにとって特別な人はたった一人の存在になれるじゃないですか、結婚って。
だけどその結婚が持つ弊害とかももちろんあって、まあその浮気っていうことはダメっていうこともありますし、だって浮気っていうかその恋心を持つって人間としては普通ですからね。あの異性のことが気になって別に普通ですからね、うん、ただ生活はこの人と取り組みましょうっていうのは結婚制度だと私は思うんですけれども、んで、なんでそれを持ってると、なんか苦しみに生むのか、うん、っていうと、まずは結婚にこだわりすぎちゃうんですよね。本当は結婚じゃない形の方が幸せになるかもしれないのに、結婚っていうことにこだわりすぎちゃってやたら結婚を求めていくみたいなね、人生のエネルギーの全てを結婚に注ぐみたいなとか、だから離婚再婚を繰り返すとかね、例えば、うん、とか、まあ、だから恋愛に関しても恋人がいないのが不安とか、うん、誰かの特別な存在になりたいって、そうじゃないと私はなんか価値がないような気がすると思ってると、だからそれにこだわっちゃうんですよ、うん、で他にももっとその人がやった方がいいことっていうのはこの人生にあるかもしれないし、それにこだわってるからこそ魅力がなくなっているのかもしれないけど、そこに目がいかなくなっちゃうんですよね。ですごい結婚と恋愛にこだわりすぎちゃって、そこに全エネルギーを注ぐのってちょっともったいないかなと思います。はい。で、あとはね、結構この癖もこれもあるなと思ったんですけど、努力が癖が抜けない方って、それによって、認められて、あなたってすごいわよねって、その特別っていうのはすごいっていうところも入ってくると思うんですけど、すごいわよねって言われ続けたおかげで、その努力してできるってことが本当は苦しいのに、それを手放しちゃったら言われなくなるから、なんかすごいって言われる機会が減るし、認められちゃう機会が減るから本当は苦しくて、もうやめたいのにやめられないっていう人って結構いるんですね。なんか、まあ、これ結構私もありますで、まあ、ここら辺からはね、私もあるなっていうパターンなんですけど、孤独も結構私はあるんですよね。なんか孤独でいるとちょっとなんていうんだ、ミステリアスな特別な人になるんですが、本当はもっと仲良くなりたいなんだけど、ちょっと孤独な方が特別になれちゃったりするんですね。だから結構特別になりたいで、私は人とは違う存在になりたいみたいに思っていることが強い方は、割と自然と孤独も選んじゃうって感じなんですよね。無意識に本当は孤独が嫌なのに、うん、だからこうなんかいつも一人ぼっちなんだよな、なんかみんなと交われないんだよな、なんか私って人と比べて異質なんだよなって思っている方がいるんだとしたら、特別になりたいっていう気持ちが強すぎるのかもよっていうことが言えます。で、あとこの2つはね、ちょっと私のことなんでちょっと恥ずかしいんですけど、私本当にね、多分何年くらい、3年くらい前まで絶対このパターンがあったんですけど、割とトラブルメーカーだったんですよ。だからトラブルメーカーな自分が嫌いで、心理学をめちゃくちゃ勉強してるんですよ。心理学を勉強してコミュニケーション能力が上がれば、その人間関係のトラブルでもう辛い思いするのは嫌だっていうところだったんですよね、動機の一つが。でね、勉強してもねなくならないんですよ。最後の最後のとこで、なんかすごい大事なとこで こけちゃうの、すごいトラブル起こしちゃうの、人間関係の。なんでそんな確認しなかったんだろうとか、なんでそこをそういうふうにできなかったんだろうってことが結構あって、でよーく自分の心を見てたら、だってそういうなんか大きいトラブル起こしたら、なんかみんなと関係が密になれるし、密になれると思ってるんですよ、トラブル起こして、うん、なれるし、なんか構ってもらえるし、そういうこと起こしちゃったってネタ作りできるじゃんって言ってる自分がいたの、超びっくりしましたよ。そして最後のね、これもね割と最近発見して、なんかもうね超びっくりと思ったんですけど、なんか不幸を捨てられない女みたいななんてこと、不幸を捨てられない女、なんかもうなんかドラマのタイトルみたい。だから不幸コレクター、不幸コレクターだし、不幸自慢だから、どんどんネタ集めしていっちゃう、なんて言うんだろう、特別になりたいから。なんかだって私こんなこともしちゃったんですよとか、こんなこともなんか人生起きたんですよって言ってると、すごいとか、それでも頑張ったんですねって言われちゃうじゃん人生で証明できちゃうじゃん。だから幸せになれるよりも不幸を選んでて、不幸コレクターになって不幸自慢してすごいって言われるっていう、ふうみたいな。で私は思ったんですよ、もう不幸自慢のところまでたどり着いてですね、
もう本当にやめてくれと。もう本当にいい。不幸自慢もうやだってなって、幸せになりたいと。そしてで、じゃあ幸せになれるために、何を受け入れたらいいかっていうのは、だから特別っていうものにこだわらないで、普通でいいってことだったんですよね。どういうことかっていうと、私たちってもう唯一無二の存在なんですよ。もう特別なんだけれど、でもねっていうの、人間っていうことは普通じゃないですか。目がついてて、鼻がついてて、口がついてて、耳があって、手が足があるっていうのが、まあ大体の人の形、髪の毛がついてて大体の人の形じゃないですか。そこから外れる人はまたそこで特別性が生まれていくけど、そこから外れてなければ、まあ、そのまんまじゃないですか。だから何が言いたいかっていうと、特別なこともあるし普通なこともあるよ。特別にあんまりこだわりすぎない方がいいよ。普通だっていいじゃないか。それが全部の私だっていうことなんですよ。はい、じゃじゃん。これ赤い文字書いたんで消しといて。普通の私も特別な私も全部私。どんな私でもいいじゃないかって思えたら、もう不幸自慢とかしないわけですよ。やめましょう。結構ね、やってるパワフル、エネルギッシュな人はね、不幸自慢やってる人って多いんじゃないかな。どんどん不幸をなんか作り出していくみたいね。もうやめましょう。幸せになりましょう。平凡の中に幸せもあります。全部ね、刺激と興奮の中で生きていかなくて、刺激と興奮って割と不幸を呼ぶからね。平凡の中に幸せもあります。愛もあります、うん、日常の中にあるよ。なんか今特にそれを感じる人多いんじゃないかな。うん、特別になりたい、白馬の王子様来てみたいなのも、なんか魔法がかかれえいみたいなのもいいんだけど、何事もないこの平凡の中に感謝とありがたさと愛を感じていくと、結構人生変わります。本当に幸せになってきますので、ちょっと試していただきたいなと思います。最後までありがとうございました。